ープン、はい、最終日どうですか？思った以上どころか思ってた10倍ぐらいのお客さん来られてて本当に嬉しいです。30人ぐらい1日来たらいいのかなと思ってたら初日から100名近くのお客様並ばれて本当に何名か帰られちゃったお客様もいるんですけど申し訳ない気持ちある中でありがたいなと思う気持ちが多いです。でシュークリームにクリーム詰めるための穴を冷凍してシューが硬い状態の時に開けた方がシュークリームが崩れずに穴を開ける。富山なんですか？はい。なぜか高校も一緒だったら専門学校も一緒っていうお二人ですか？はいすごいですね。謎の縁でやらせてもらってます。こう始めるにあたってはい名古屋に来られたんですか？僕は仕事で岡崎の方で仕事してて、であの子は名古屋の有名なパティストリーで修行しててたまたま一緒に誘われてここで。すごい偶然ですね。ご縁ですよね。不思議な感じです。あ、ごめん、これコンビニで気絶しとった。お二人ともお若いですよね。すいません。年齢聞いてもいいですか？26歳です。藤井と全員同い年です。あ、みんな同級生なんですか？はい。じゃあ学校も一緒だ。なる専門学校が一緒で。ほど。じゃあ元からはい。愛知におられたんで、愛知で出店しようと。僕が藤井に2店舗目やってくれんかっていうことで声かけてもらったんですけど、やるんやったら僕は愛知に今住んでるから愛知で仕事したいって言ったら、じゃあ愛知でやるんだったらやってくれるみたいな感じで話がトントン拍子で進んでいったんで。そうなんですね。それを言われたのがはい。去年ですか？富山にお店出す前から本当は言われてて、最初一緒にやらんかっていうことやったんですけど、僕その時まだ全然ペーペーだったんで。笠林さんも誘われたんですか？あ、そうです。藤井君にノリで来ちゃいました。じゃあお互い別々のところで働いてられて、はい。そうです。ここでご一緒になったということはいで。レストランとかです。なんか皿盛りのデザートを作ってたんで、全然畑は違ったんですけど。伊藤君もなんか専門学校で隣になれば話すくらいの感じで、本当にクラスメートみたいな。お店のケーキはもりもりなのが多いかもしれない。それが結構こだわりらしくて。
その方がお客さんも喜ばれる。そうですね。販売しているものは富山店と一緒なんですか？テリーヌは一緒なんですけど、うんうん。使っている材料だったりとかは名古屋と富山で全然別のものを使ってたりとか、お酒がですねメインで違うのは、ああ、そうなんですね。富山県だったら富山県南砺市のうん。赤ワインと白ワイン使ってるんですけど、はい。僕らだったら僕らで愛知県の小牧市で作ったワインを使ったりしてて、僕らが美味しいなって思ったものとかを使っていきたいなと思って。クリームとか、同じものもあれば半分ぐらい自分たちで試作して考えたものこれとか。そうなんですね。クリームを絞って飾り付けするんですけど、それの目測をつけてます。これはシェリーっていうケーキで、グリオットチェリーっていうサワーチェリーを使ったケーキなんですけど、なんか建物工事してて何できるんだろうって思って見てましたみたいなこと言ってくださるお客さんとかが結構多くて、ありがたいですね。認知はしやすいのかなって。この前もポスティングしてる時にスーパーの前の案件もおっしゃってくださったり、もともとここは薬局だったんですよ。でそちらを借りて改装してっていう感じだったんですけど、オーナーさんがもともとケーキ屋とかカフェになったらいいなっていうので、若い子が頑張ってくれるんだったらっていう条件で貸してくれたんです。で結構ちょこちょこ様子見に来てくれたりとか。これは何のケーキなんですか？これはアプリコットと紅茶のケーキで、中がアプリコットのジュレと紅茶のクリームが入ってて、で外側がアプリコットとあとマスカルポーネのムースです。これは何ですか？これはマリーブレストっていう商品なんですけど、シューカワですね。私は本当に専門学校が石川で、新卒で入社してくる会社が名古屋だったっていう、そこで5年半ぐらい
やってこっちですね。どうしてこちらに、ここですか？本当にノリです。ノリと勢いです。楽しそうだからいっかーって思って。そうなんですね。これが底になってきて、これが頭になってくるんですけど、これがフィアンティーヌって言って、カリブレストの下に引くと食感にもなるし、ここにカスタード乗っけるんですけど、皮まで染み込まないようにちょっとしてくれるかなっていう。シュー生地がせっかくサクサクなのにクリームとかの水分が移っちゃうとしなしなになっちゃうんで、それを防いでくれる役割もあるってことやな。そうです。そうですよね。そう言いましたよね、私も。ラビっていうチーズケーキを。レストランとかにいたんですよね。はい。結婚式場とかもう。結婚式場とかレストランとかで働いてました。自分のお店を持つのは夢だったんですか？そうですね。ケーキ屋をやることになるとは思ってなかったですけど。誘われた時は即答で。4回ぐらい断りました。そうなんですか？何年も前から誘われてたんですけど、本当に何十回も断った上で。最後の決め手は何だったんですか？あまりにもしつこいのと愛知でやるって言ったんで。どっちかというとえぐみが強い方をこっちのソースに使ってます。で、酸味が立っててすっきりした方をチョコテリーヌの方に。赤ワインとラズベリーのソースです。この2日間ではい。何が一番人気ですか？でもやっぱチョコテリーヌですかね。特に3日間で今のところ550個とか売れてる。250 550個。550個。ケーキの数よりも全然やっぱ売れてますね。じゃあ伊藤さんのおすすめは？でもやっぱノーマルのチョコテリーヌとノーマルのチョコテリーヌが富山のワイン使ってるんで、それ以外にちょっとアーモンドキャラメルの方のテリーヌとかだったら愛知の方の赤ワイン使ってるんで食べ比べてもらったらおもろいかもしれないです。小林さんのおすすめ教えてください。カリブレストです。ちょっと台本感あったな。もうみんなでケーキ考えてるんですけど、これが私が主に考えて提案して作ったケーキなので、
皆様に食べてほしいですね。飾り付けだけをみんなでこうでもないああでもないって言いながら、あ、でも味もそうだよね。まあ味もですけど、うん誰かが作りたいって言ったケーキをみんなでブラッシュアップしていくみたいな。そうです。それが同級生だから言いやすいし、うんお互いにそのなんか上司が確か例えば作ったやつだったら「あ、いいんじゃないですか」とか言っちゃうところも言えるのがいいのかな。うんないからね。だったらなんか独特な服着とる人とかやったら。かしこめる。7時ぐらいに届いたやつ。じゃあプレオープン初朝礼です。はい、お願いします。お願いします。まあ、じゃあ今日の目標から、じゃあお店としての目標。平日やけど、昨日ぐらいの売り上げを。じゃあ個人としての目個人としての目標は昨日までよりも登ることを減らす。一番最初の日は何をどう説明したらいいか分かってなかったっていうのが、昨日その10代がこういうふうに説明してねっていうのを明確に言ってくれたのをちゃんと実践して、お客様に分かりやすく短く伝える。で回転早くするのが目標。標。あと言葉選びもちょっとずつ変えて、分かりやすくそうそうそう。硬くなるし、同じ言葉でも言い方変えたら伝わりやすさも変わってくるし。あ、でももっとラフでいい。今日ラフにやってる。大きいくくりでお店の目標はなんかちょっと軽いミスみたいなの2日3日続いたんで、逆に今日ミスゼロでクレームゼロで終われたら一番いいなって思います。チェック点検やね。チェック点検で。じゃあチェック点検は共通二人で認識で。個人の目標は昨日は軽いちょっと誘導みたいなのもやったんですけど、それプラス逆に自分の作ったケーキ1種類でも
一旦自分で説明っていうかなんかおすすめして買ってもらうみたいな感じでそうやね。言ってます。個人の目標としては自分作ったケーキを一番最初に売り切れさせるで。あ、わそれがかりました。その多分商品紹介の上手さやったりとか、見せ方が上手やったらきっと自分説明したやつをみんな買ってくれるから、説明の仕方とか工夫しながら自分作ったケーキを一番最初に売り切ってください。はい。じゃあ今日も一日頑張りましょう。はい、はい、お願いします。お願いします。食材って何かこだわってるポイントとかありますか？はい、私自身は富山県出身ですが、ご縁あって愛知県に来ているので、愛知県の地元の食材を使ったり、それこそ私の地元の富山県の食材を使ったりで、こだわった食材を提供していきたいと思っています。伊藤さんの経歴、なんでこの職業に就かれようと思ったんですか？親が、美容師とデザイナーだったんですけど、どちらも職人気質だったので、僕も手に職をつけたいなと思った時に、学生の時に趣味でやっていて楽しかったのがお菓子作りで、それ以降没頭しています。カリブレースター2つ。あ、これありがとうございます。シェリーが1点、カリブレストが1点。横50センチ、60センチ。いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。こちらがフルオートに限定の焼き菓子のセットの部屋になっていまして、ショコラ一つと。はい。焼き菓子の賞味期限が1月の26日まで。今までも食べやすいような。ぜひ、はい。藤井さんとなんで一緒にやろうと思ったんですか？何度もしつこく声をかけていただいて、ついに折れるという形で一緒にお仕事させてもらうことになりました。ありがとうございます。ちょっとポジティブな感じ。一緒に世界を目指したく思いとかにしてじゃあそれで。はい、取り直しで。ここも使えます。まあせっかく同級生でやる店なんで、楽しくお客様に喜んでもらえるお店にしてまいります。ありがとうございます。ありがとうございます。